活への横谷ジョー、よっしゃー。横谷選手、静岡劇場とか言いましたけど、こんなのしんどいです。すいませんでした。すいません、本当に。勝利おめでとうございます。ありがとうございます。今日はここ磐田市民文化会館カタリアでの試合でした。普段と違う環境でしたけどもね、会場の雰囲気はどう映りましたか？そうですね、もう正直ビクトリーマッチの時はもう応援のおかげがもうほぼだと思ってます。ありがとうございます。そうですね、皆さんのその一言一言とかすごい自分自身もうそのまま参考にさせてもらってるというか、そうですね、すごい皆さんに助けられてると思います。ありがとうございます。おめでとうございます。いやー、チーム一丸、会場がチームでしたね。さあ、横谷選手、第3マッチは同級生の曽根選手との試合でした。互いに手の内を知り尽くしてる相手だと思うんですが、どんなことを意識してプレーしたんでしょう？そうですね、もう小学生の時からずっと一緒に戦ってきた仲間でもあったので、気持ちで負けないことをまず第一に考えたことがもうそれしかほぼ考えてないです。もう T リーグってすごいレベル高いですし、自分がどんだけいいパフォーマンスを出せるかにかかってると思ってるので、そうですね、今回は自分の気持ち的にこう向かっていけたっていうことが一番の勝利の要因かなと思います。そうですね、気持ちがこもっていましたね。そして流れを呼び込んで森薗選手がつなぎ、ビクトリーマッチ、プレッシャーのかかるビクトリーマッチでした。自身初のビクトリーマッチだそうですね。勝因は何だったんでしょう？そうですね、もうそうですね、自分があの舞台にコートに入った時にすごい楽しんでたので、そうですね、もうそれだけじゃないですかね。もう分かんないです、正直。はいはい、ありがとうございます。そうですね、いやいや、さあリーグも終盤に入ってきました。プレーオフもかかってますよ。最後にそんな思いも込めてファンの皆さんにメッセージをお願いします。はい、プレーオフまで、プレーオフじゃないわ、とりあえず残り試合は3試合と、明日もここでまた試合ありますので、皆さんぜひ足を運んでいただいて、またライブでも見ていただいて、静岡 J道みんな最後まで頑張りますので、応援の方よろしくお願いします。セブンエイト、
横谷。15-13 ゲームマッチ2横谷。